これは無印で999円で購入しました。特大バームです。初めて買いました。あとイチゴと、ホワイトキュラソーっていうリキュールと、生クリームを用意しました。本日はこの特大バームにデコレーションしていい感じのイチゴ盛りだくさんのケーキを作っていきたいと思います。まゆあっさんです。ちょうどね、いちご柄で合わせてみました。どうかな、ケーキに使うならこんぐらい小粒の方がいいかなと思って。いい香りか、めっちゃずっしりある。この特大バーム多分ね、そのまま食べても美味しいと思うんですけど、今日はこう簡単にできる、多分ホームパーティーとかで持ってったらわーすごいって多分言われると思う。そういうねケーキを作っていきたいと思います。このいちごちゃんたちを洗っていきます。蓋を取ってます。次にティーボウルにお砂糖を 20g 入れます。これ入れすぎちゃった。生クリームを150入れます。 150cc で、これにもうホワイトキュラソーを入れた方が美味しいです。これね、めっちゃ風味がついて美味しいので、生クリーム、ケーキ作り用の、デコレーションのクリームにはホワイトキュラソーをぜひ入れてみてください。大さじ1杯ほど入れます。固っ。ダメだ、どうしてもあかん、絶対あかんし、こんな。開いた。お湯で濡らしたら開きました。ホワイトキュラソーを入れます。大さじ1入れます。ホワイトキュラソーがどんなリキュールかというと、なんかね、オレンジキュラソーにちょっと似てる感じ、オレンジっぽい香りがします。これを泡立てていきます。ちょっと緩めに作りました。角がビュンってお辞儀しちゃっ
若干するぐらいの。本当に大きい。顔ぐらいある。で、中のこの芯を取ります。おお。で、私が今日作りたいのはこの真ん中の穴の中にいっぱいいちご詰めて、こう切ったらなんかドロラっていちごが出てくるみたいなのを。作りたいと思うので、そういう感じにしていこうと思います。中に入れるいちごは半分に切ろうかなと思います。なんかそのまま入れても良さそうだけどね。そのまま入れちゃう？でもちょっとやっぱあれか。宝物を隠してるみたい。うん、まはい、こんな感じでいちごを中に詰めました。どうかな。おれで、今度はこれにデコレーションしていきます。全体に塗るっていうよりなんかとろーってした感じで塗ってみたいと思います。柔らかすぎたかな。硬すぎるとこんなトロンってならんから気をつけてしようと思って、緩くしすぎちゃった逆に。OK、 完成じゃない。で、これを乗せる。あれ、1、2、3、4。あれ、1個足りないや。しくった。6個にしちゃおう。じゃあ、うん、できました。じゃーん。ちょっと切ってね、食べたいと思います。ちょっと待っとってね。早速ちょっと切っていきたいと思います。こっちから切ろうかね。
ここら辺から。難しいな。あーちょっとね、こんなんでね、本当はこういうこんな感じをねイメージしてたの。このあふれるいちごみたいなね。どう？できました。ちょっとね食べたいと思います。ここのねいちごもちょっと取って。じゃあいただきます。いただきます。もうね、多分このバウムクーヘンだけで美味しいと思うんだよね、私の予想。美味しい。これ全然普通にケーキ。いちごがまた合うしね。この生クリームに入ってるホワイトキュラソーがもういい感じ。ちょっと失敗したのはあのクリームが緩すぎた とこくらいかな。それ以外は全部 OK。 おいしい。このね、バウムクーヘンが結構甘いからクリームはちょっとね甘さ控えめのがいいと思います。うん、でもこんぐらいの甘さでちょうどいいかも。このバウムクーヘンは私今回プレーン買ったんですけど、あのなんだっけ、チョコもあったよ。ホームパーティーとかで持ってったら絶対盛り上がると思う。あと今日はイチゴだけでやったけど、ブルーベリーとかラズベリーとかキウイとかなんかフルーツをたくさん入れてもいいかも。これ一口いけるかな。ごちそうさまでした。美味しかったです。めっちゃもう作るのがすごく簡単で、例えば持っていくのもホームパーティーとかに持っていくのもいいと思うけど、こうみんなで作っても楽しいかもしれないです。一人でも楽しかったよ、ね、こんな感じで全体に塗ってもいいけど、こうちょっと緩めにホイップ作ってなんかトロンってするのはなんかめっちゃ簡単だから、私今回これにしました。これ全部塗るとね、綺麗に整えるのが大変だからね。これもまあまあ可愛いでしょ、ね、やっぱイチゴが合うと思います。無印で特大バーム見つけたら安いから買って試してみてはいかがでしょうか。本日の動画はこれで以上になります。よかったらみんなも真似してみてね。
この動画がいいと思ったらグッドボタンとチャンネル登録とコメントもお願いします。 Twitter と Instagram もやってるのでよかったらフォローしてくれると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。今日も見てくれてありがとう。バイバーイ。